中学校の体育教師の黒田先生、おさ寝言であの野郎ぶっ殺してやるって。それよりこの後どうする？そうね。いつか器物損壊罪で捕まりそうだ。食事もするんだし。あら、みちこ、どこ行くの？春野先生。探しでしたら、この毛利小五郎にお任せよ。はい、順子ですか。私たちが一体。あなたを調べなかった。